ごめんなさい、東京新聞の榊原と申します。ちょっと基本的なことからお伺いさせてください。今日常滑先生の方から、放射性ヨウ素による初期内部被曝の議論をこれからどう進めていくのかっていう方針を示すべきだというようなお話があったかと思うんですけども、この委員会の中でこれからどういうふうに議論していくのか教えていただいてよろしいでしょうか。我々の委員会というのは我々が独自に調査権限を持って何か調査するということではなくて、あくまでさまざまなデータを集めていただくなり、集まったデータを我々に提供していただくなりして評価していくことになりますけれども、私たちのメッセージとすれば、放射線ヨウ素にどのぐらい内部被曝を受けたのかということと、この甲状腺検査の結果との関係を慎重に調べる必要があるんじゃないかということですので、そういうデータと突合させるような作業をこれからしていくということを、お願いしたいということを今回申し上げたというふうに理解しています。でその元々にあるその、結果として出てくる甲状腺のがんというのは分かると思うんですけど、片っぽのその暴露要因としての、放射性要素をどれだけ浴びているのかっていうのを、じゃあどのデータを使うのかっていうところが非常に悩ましいのかなと思うんですけども、その議論をこれからどういうふうに進めていかれるのかなというのが少し疑問として思ったので、もし何か見通しがあればお話を伺いできますか。さまざまな推計がなされているということは間接的に聞いていますが、それが突合できるデータなのかどうか、あるいは、それが どの程度のことができるのか、それから、いわゆるその基本調査から得られる間接的なデータというのはどのぐらいまでの信頼性があるのかというようなことについては、やっぱりさまざまな所見を総合していかないとわからないと思いますので、そういうことを一つ一つ解き明かしていく必要があると。つまりそれは見込みと言われるとちょっとあれですけれども、専門委員会なども通じてですね、被曝量と、そのがんの発生についてどういう関係があり得るのかということについて、やっぱりきちんと検証できるような体制にするということを意味すると思います。で、最後の質問になりますけれども、その、今日も基本調査の方の見解として、健康影響は考えにくいというようなお話が出ていたかと思うんですけども、今もお伺い、お話しされてたのでも私の理解としては、片っぽ線量どれだけ浴びたのか、放射性ヨウ素を初期にどれだけ浴びたのかっていうのが分からないのに、なぜ健康影響が考えにくいだとか、因果関係が考えにくいだとか、そういったことがなぜ言えるんだろうなっていうところが少し疑問だったんですけども、その辺はどういうふうに受け止めたらよろしいんでしょうか。補足があれば委員の皆さんにお願いをしますが、私の理解は、現に分かっている範囲での線量がどの程度だったのかというのは、かなりの幅を持ってですけれども、一定程度示されているというふうに考えていまして、それが今までの知見に照らせばそれは考えにくいということを導いているだけでありますので、先ほどお話があったように予断を持ってどうこうということではなくて、とは言いながらどのぐらいの線量ということをもう少しきちんと特定するし、それがどんな関係にありうるのかということは詳細に調査しなきゃわからないというふうな、そういう立場を持っていると思います。そんな理解でよろしいでしょうか。追加あれば。基本的には今座長の先生が言われた通りだと思います。あとはだから、今日発症時年齢あるいは自己当時年齢の話が少し出ましたけども、例えばそのチェルノブイリにおけるですね、自己当時の年齢のと甲状腺がんの頻度との比較をするであるとか、そういった多角的な評価を通じてですね、これは例えばベラルーシであればベラルーシ教区のがん登録というのがありまして、これはもう自己当時からデータの蓄積とありますから、これぐらいの範囲だろうということを見ておられるという理解でよろしいんでしょうか。そう理解してもらっていいと思います。はい。次他に質問ございますか。じゃあその先ほど清水修一先生だったと思うんですけど、毎読とお名前、毎日新聞の日野です。清水修一先生だったと思うんですが、ベースラインという表現についてですね、予断を持った与えるかねないのではないかというご指摘だというふうに私は理解したんですけども、まずこれ、ベースラインという言い方を最初に出してきたのは県立医大の側だったというふうに私は理解してるんですが、これ、ベースライン、今後これ、8月ですか、出揃う
で、二次検査の結果が出揃ってですね、その段階で議論して評価するということだったんですが、これこのベースラインという言い方を今後も使っていくのかどうか、それをまた評価するのはどこの部隊でどういう形で決めるのかということを、これ現段階でなんていうか、どういうふうに考えてらっしゃるのかっていうのをまず聞かせてください。いや、私が申し上げたのは、そのいわゆるベースラインとかね、いうような位置づけをするときに、チェルノブイリでは5、6年後だと、4、5年後ですか、そういう論理はやっぱり使ってはならないということを言ったわけであって、で今回の調査結果で例えば子どものがんの年齢構成とかですね、それから今議論になりましたけれども地理的な分布状況、それから外部被曝から、推定される内部被曝量みたいなものですね、そういったもののデータを、積み上げた上で言って、これは今回の、事故の影響ではないというふうに判断されれば、それがいわゆるそのベースラインというような位置づけはできるのかなというふうに思っています。だから最初からはですね、どうせ今の時点では被曝の影響は出ないんだというふうにしてしまったら、それはもう最初からそれこそ予断を持ってですね、ベースラインというふうに、考えて出発してしまったことになるんで、それはまずいというふうに私は思うわけです。ベースラインという言葉が非常に頻繁に使われてきて、今までの検査は先行検査はベースラインであるということがずっと使われ続けてきたんですが、これについては現時点で今後も同じ言い方をされるのかどうか、でこれ県立医大側から出てきたと私は記憶しているので、今後もそういった認識で使い続けるのかどうか、それからまたそれをまた評価した後にですね、それをベースラインとして位置づけるのはどこなのか、検討委員会として位置づけるのか、評価部会でやるのか分かりませんが、それをどういう形で今後決めていくのかっていうプロセスは現時点で明らかにしておかなければいけないんじゃないかと思うんですが、いかがでしょうか。どう答えればいいんですかね。今清水先生がおっしゃったのは非常に重要な視点だと我々も委員会としても受け止めたと僕は理解しています。つまり、検査を始める当初、今まで知られている知見に照らせば、そういう状況で遅くになってから出てくるだろうから、今は先行調査と称して、影響がないであろう現時点の様子を把握するんだというのが、長らくといいます当初の説明だったと思いますが、そういう予断、それは予断ではないかというような、意見もありますし、そういうことから少し解放されて、しっかりとこの1回目の調査といったらいいのかもしれません、1回目の調査をしっかりと調査をすると、それによって先ほどの地理的な分布とかさまざまなことがあるんだと思いますが、それは疫学的に観察をしてどうなのかというようなことを評価をしたい、でそれが先ほど私が前から申し上げているのが8月ぐらいにはそういういろんな結果が出てきて、それをベースにというか、それをもとにして、現在の状況がどういうふうな状況なのかということを確認すると、で次の検査に向かっていくということになると思うというふうにお話をしたと思います。でこのプロセスについては評価部会を設けて、そして評価部会の中でも8月ぐらいまでにはという話をには、結果が出てくるので一定の評価をしたいという話をしておりますので、そこでの評価を踏まえて、それは疫学的にかなりデータももしかするとそのかなり、なんていうんですか、いじくり回すって言葉がいいかどうか分かりませんが、そのデータを詳細に見なきゃいけないというようなことも出てくるかもしれませんので、結果が出てそこで、即日見て分かりますということでないのかもしれません。専門家の方に入っていただいてますので、そちらの方、そういう方々の意見もあるいはそういう分析も必要となれば、そういう必要な分析をしていただいて、最終的には私どもとしてそういう理解をしたという評価をすることになるんだろうと思います。すごいですけど、先行調査と本格調査で違いがないということを今日の話でも出てましたね、やり方自体に。で、そうすると、別に何でしょう、過ちを認めてほしいとかそういう趣旨では全くないんですけども、じゃあベースラインという言葉を今まで使ってきたのはやっぱり不適切だったということを一旦認めなければ、現状ですね、何でしょう、理解が得られないんじゃないかと思うんですが、そのあたりはいかがですか。私はそのようにあれですけども、その
誤りを認めろみたいな話では私はないと思うんですよね。当初我々が知り得る範囲でのスタート地点からすればベースラインを捉えるつもりでやった1回目の先行検査という意味ですから、それ自体をそのスタート地点で間違いじゃなかったのかというのは私はそうではないように思いますが、鈴木先生何かコメントがあればどうぞ。被害者の鈴木ですけど、今のようなあのご表現、先ほど100歩譲って、清水先生のご質問に私答えましたけど、このベースラインという言葉は、そこだけを言ってるんではなくて、我々もともと最初から予断を持って検査をしているわけではありません。ただ我々は説明責任がございます。で、説明責任があるときに、今直ちにそういうものが出ると言うんじゃなくて、チェルノブイリの、 あの実証からも 4,5 年と言われている。でも予断を持って、見ないで同じ検査をやるわけですけど、通常は、科学的にはあのそういう最初の検査ということになりますので、ベースを持ってあのベースラインと言いますけど、その後年次的に見ていくものの最初の礎ですので、あの何ら問題はない表現だと思っております。あ、すみません、じゃ確認ですけども、あのこれから一回り目の二次検査も全部終わってですね、ベースラインという、まあ、表現がどうなるか分かりませんが、まあ、ベースラインという表現がまた落ち着くのかどうか分かりませんけれども、そう表現できるかどうかも検討していくということになるんですかね。そのベースラインという結果に当たるのかどうかも、その今後その評価する評価部会ですか、中で検討していくってことになると、それやっぱり結論ありきっていう印象を与えざるを得ないんじゃないかと思うんですが、ベースラインという言葉はあの文章で使ったことありますか。ないんですよね。それで私あの思うんですけども、あの日野さんおっしゃるように、あのもしね、要するに今の段階から出ないよというようなあの前提で調査されたということであれば、それはあの単なる仮説であってですね、前提ではないという整理をした方がいいと私は思ってます。そういう言葉は使わないは別としてね、そこはね、あのどんな正しいあの結果を出しても信用されなければ意味ないんですよ。だからあのそういう何でも一定の仮説を持って調査に臨むというのは普通のことですから、それ自体は否定されるべきではないと思うんですけれども、それはあの少なくとも前提にした調査にはしてないはずだと、あるいはそのもししてるとしたらね、そこはおっしゃるように、正しくはないということははっきり言っていいんじゃないかと私は思いますけど、ね、次の質問ございますか。じゃあ今あのちょっと補足してよろしいですか。あの今の、日野さんの質問に対してですけども、あの清水先生からも今ちょっとありましたけれども、多分資料っていうかですね、あの私たちの作成した資料上ベースラインという表現は多分したことはないと思います。ただ口頭であの最初の調査を通常疫学調査等ではベースライン、英語では特にそういうふうな使い方をするのは、これ甲状腺検査だけじゃなくて健康診察や心妊産婦でもその後の調査との比較をするときにベースラインに対してその後の変化はっていうようなことを使ってますので、それ以上に特段の大きな意味を持たせてはいないというのはベースラインについての、まあ、理解ということでご理解いただければと思います。あのすみません、本当にそうするとそれを言われるとですね、根本的な質問をせざるを得ないんですが、それはそうすると因果関係がないということを前提にしているわけではないと、そういう趣旨でよろしいんですよね。清水先生が言われたことと同じ言い方になりますけれども、あの、考え方としては仮説ということで理解いただければと思います。内容は因果関係が考えられないという仮説であると、そういうことになるわけですね。因果関係が考えられないという予断を持って調査をしているわけではないという前提です。では実は一体何なんでしょうか。全く関係がないとは言い切れないということを検証するということであります。あの あ、すいません、フリーランスの機能ですけれども、あのちょっとスクリーニング効果に関して、前回前々回 の、 あの会見の中で鈴木先生があの4000人から5000人に1人いるというその根拠にした論文のことで少しお伺いしたいんですが、これあの元の論文を見るとですね、あのチェルノブイリの事故時に0歳から17歳だった人を
91年から2008年までに調査した結果、5000人に1人ぐらい見つかったというものなんですね。つまり診断時の年齢は5歳から39歳なので、これもともとのその年齢構成が今回の調査と大きく違っていると思うんですけれども、そういう理解ではないですかね、あの内容は。それからもう一点、これ同じ論文なんですが、その論文の中で、先生が医大から回答があった内容で見るとですね、被験者の被曝量が0から50ミリグレーなんですね。要するに一定程度の被曝をした人の中で5000人に1人の結果が見つかっているということで、これそうすると今回のスクリーニング効果というのとは全くちょっと意味合いが違うんではないかと思うんですが、その辺の考え方を教えていただけますか。ちょっと今の質問そのもの、論文そのものが私には理解できないので、ごめんなさい、今これは鈴木先生にお伺いしていることです。それでスクリーニング効果の前提としてこの論文を出されている以上は、論文に対する説明というのも必要ではないかと思うんですけれども、ですから最初に私が受けると申し上げたので。ああ、いいですか、すみません、はい、鈴木先生お答えになりますか。はい、鈴木先生か高村さんか。あ、結構です、はい、今の論文が何を指しているか僕にもちょっと分からなかったので、ちょっと違う論文で紹介をすればですね、日本で先ほど確か議論の中に出てきてたと思いますけども、日本でいくつかの例えば大学の方で検診をしたデータというのがあったかと思います。でそれで、あれでどのくらいでしたっけ、頻度が。すみません、イワノフの論文です。高村さんおっしゃっていたイワノフの論文です。2012年の岩野フ論文です。で、その、日本の大学の方でやったのでは1万人で大体3人ぐらい、3人だったと思いますけども、そういったデータが、非常にやっぱり数としては限られているんですけども、いつかそういうデータはあるんじゃないか、今その被曝をしてない群を対象とした研究としてはそういったものがあるんじゃないかと思います。もしそのロシアの論文についてそういったある程度占領があるから不適当であるとすれば、他にもそういったような論文はあるということです。すいません、今の私が説明した論文というのは高村先生が以前根拠としてお示しになられたものなので、それを違うと言われるとですね、話がその全く最初から崩れてしまうんですけれども、2012年のイワノフ論文です。イワノフの論文がこういったチェルノブイリの頻度ではあるというのは申し上げました、はい、でそれをベースに、それをもとにして、だから福島の今の現状で見つかっている数というのは多くなくてスクリーニング効果であると、そういう説明を鈴木先生も含めてされていたのでお伺いしているんですけれども、それを違うと言われるとですね、何を根拠にされているのかなという話になってしまうんですけど。私からまず大学から一応ちゃんと返答はしたつもりですけど、あと岩野夫さん自身が、4、5000人に1人というのを講演でお話しています、そういうこともあります。で、0から50ミリぐらいというところですけど、確かには完全に0という論文で提示したものはなかったかと思いますけど、極めて占領が低いところのグループだったと思います。いや、極めて占領が低いといってもですね、被曝の影響がその0か被曝をしているかというのは大きな違いであって、対象群が極めて高いところになってますので、そこが50ミリ以下というのはもう その後は0までになっているということです。ですからその論文の中では限りなくゼロに近いものというふうに僕らは認識しました。すみません、そうするとですね、今回のちょっと長くなってすみませんが、大事なところなのでお伺いしますけれども、その結果を、その論文をベースにですね、今回の結果をスクリーニング効果であるということは言えないのではないでしょうか。年齢構成も被曝状況も違うわけで、それを比較しているのではなくて、我々はですからスクリーニング効果は今まで小児ではされてなかったけど、やっとチェルノブイリの方ロシアではスクリーニング効果っていうのを検診を続けている中で一番占領の低い、ほとんど占領被曝のない人たちにもちゃんと一定の率で見つかるっていうのを言ってるってことを言ったわけで、同じ検査はされてません。いや、スクリーニング効果であるという、そうすると根拠はどういうところに出てくるんでしょうか、今回の。
今回の今まで見つかった甲状腺がスクリーニング効果であるとご説明されていますけど、いや、あくまでもだから0から50っていうところに、線量依存性の発がん効果はないということで彼らはスクリーニング効果と言ったんじゃないでしょうか。いやいや、それをおっしゃっているのはその教授、あの県立医大の見解だと思うんですけれども、あの我々が見解というかそういう発表をされた岩野さんの利用しただけですけど、あの引用しただけですけど、学会でも日本に来た国際学会でもそのように話されてたかと思います。そうなんです、された根拠をお伺いしてるんですけど。そう、はい、ありがとうございます。我々もあのまず岩野さんが 4,5 千人に1人スクリーニング効果があるっていうおっしゃったことに関して裏を取るのにあの論文を見ました。でその中で唯一彼が言ってるのはそういうことだなっていうのは理解できました。で、今の日本における状況の完全に線量がゼロというのを求めるんであればあの大きく違うかもしれませんけど、チェルノブイリのデータからするとあれが極めてゼロに近いデータというふうに、認識できるかと思いますけど。いや、あのチェルノブイリの話ではなくて、そのイワノフさんの論文が根拠にならないとすると、今の甲状腺がんが見つかっている状況をスクリーニング効果というその根拠というのは何でしょうかということなんですけど、甲状腺がんがそこを話を、飛躍してるんじゃないでしょうか。見つかってるから、岩野さんが言ってるから福島の子どもたちのもスクリーニング効果だと言ってるのではなくて、スクリーニング効果というのは一般的にもうすでに知られてて、ただその頻度に関しては福島も含めて日本では小児の超音波検診はされてませんので、そういうスクリーニング効果がどのくらいあったかというのは成人例でしか評価ができないと。ただロシアではもうそういうことを最近は言われ始めたよと。線量が低くなって放射線の影響がほとんどないところでも岩野さんたちは超音波検診を続けるとある一定の数で甲状腺がんが見つかるというのを話しているというのを引用したまでです。あのそうするとちょっと確認なんですけれども、今のスクリーニング効果であるということを、根拠に、スクリーニング効果であることをこう証明できるような根拠になるようなデータというのは今存在してないということでいいですか。小児に関してはそうですね、成人に関してはあのいわゆる、もうすでに日本ではあの成人例では乳がん検診等であります。しつこいようで申し訳ないですけど、であれば今の状況というのがスクリーニング効果であるというのは言い切れないということでよろしいですか。それを、そこに論点を持ってくるんじゃなくて、スクリーニング効果はもう歴然としているもので、あと例えば三権調査のデータもそういうことに、全く承認がないということではないですけど現在はあると思います。三権調査のデータはもともと年齢構成が全く違うので比較ができないという、全く違うわけではないと思います。3歳以上であって若干違うだけで補正すれば検討ができると思います。はい、スクリーン効果がどうかということになると今みたいな時代になりますけども、問題はやっぱり放射線被曝、今見られている甲状腺がんが放射線被曝によるものであるかどうかというのを評価一つ考えなきゃいけないということだと。そうすると私、何回も言っているような気がするんですけども、例えば先ほど見ましたチェルノブイリの場合にはやはり被曝時年齢が非常に低い0歳から5歳被曝当時ですね、事故当時その分で甲状腺がんがやっぱり多発していると、これはもう明らかであります。それと比較したときにじゃあ福島はどうかというと、これは明らかに、対象年齢がより小じく見てみると、やっぱ加齢とともにその甲状腺がんの数が増えているというのは今日のデータでも確認できたかと思います。明らかにこれは例えば長崎もそうですしチェルノブイリもそうですけども、そういった放射線感受性という観点から見たときにこういった年齢構成が考えにくいんじゃないかというふうに思います。ですから、そういったものを含めて事故の影響というのは少し考えにくいんじゃない、そういったものを含めてそれプラス、行動調査による外部被曝線量の評価等々も含めて、現時点でこの現在見られている甲状腺がんというのが原発事故による放射線被曝の影響というのは考えにくいんじゃないかというふうに理解しています。すみません、それを言われてしまうとちょっとまた元に戻ってしまうんですけど、まずその加齢とともに増えるというのは当然のことであって、それはおそらくあの今の見つかっている年齢構成からおっしゃっていることだと思うんですけれども、一方で15歳以下の男女構成比見ると男子の方が全然多いんですね、数が。
そのことは分かっていらっしゃると思うんですけれども、もともと甲状腺がんは女子の方が多いと言われているところで、そういう男子の方が多いという一定の結果が出ていることに対しても評価がないですし、そういうことを含めてスクリーニング効果というのはどう言えるのですかということをお伺いしているのであって、何もその岩の府だけのことを言ってるんではないんですけれども、なぜスクリーニング効果なのかわからないのでお伺いしているだけなのですいません。ですね、ちょっとこればかりやっててもキリがないんで、ちょっと私からちょっと話をしますが、先ほど清水先生がおっしゃったことも私も言ったこともきっと同じことを言ってるんだと思うんですけど、結局スクリーニング効果というのは確かにあるだろうと私は思います。つまりやったことのない人に検査をすれば出てきますと。しかしこのスクリーニング効果と我々が思っているもので、全てがその証明、つまり全ての説明がつくのかということについて言ってるんであって、スクリーニング効果という言葉を使うのか使わないのかって、そんな問題で僕はないと思ってます。ですからそこに、つまりスクリーニング効果というものの中に全て埋没してしまって、それ以外のもの一歩も入らない、つまり全て先ほどのベースラインの話と一緒ですけれども、全く影響がないものだと言って、それは全てスクリーニング効果によるものだと前例について、それをこの現時点この状況の中で全てそれをそういうふうに説明するというのは間違ってるんじゃないか。つまりそれはその可能性をが、もしかしたら別の要素が入ってきている可能性を否定しないで考えましょうということを我々は言ってるわけです。ですからそのことを認めるか認めないかといえば、私は認めています。つまりその可能性を否定しないで、その今の検査を続けて、でそれを積み重ねていくことで振り返って分かることもきっとあると思います。現時点で分からないことも含まれていると思います。しかしながらそれを続けていくことで分かってくることっていうのが必ずあるだろうということで、しっかりとした調査を続けていこうということを申し上げているということです。そうするとちょっと1点だけ確認です。これまでは放射線の影響は考えにくいというのは、これ公式の文書でも出されておりますけれども、この部分の表記というのは変わるんでしょうか。考えにくいということについては考えにくいと思います。ただし先ほど言っている通り、その前例が全てそれで説明できるかどうかについては完全に証明されたわけではない。それは言葉の使い回しについてね、そういうふうにその一つ一つどうするんだっていうことを言われても、私としても我々はこれまでの知見で分かってきたことに加えて、今回分かることがあるだろうから、そのことを分かったときにきちんと表現を改めます。30万人というんですか、数字で言うと、そうですね、そのぐらいなんですかね。また私が何か言うと、何かいろんなことになりそうなので、ちょっと数が多いとか少ないとかっていう話ではなくて、少なくとも私たちが25年度と24年度の、そして、ごめんなさい、24年、25年ですね、そして今、進行途中である最後の、何年ですかね、23年、24年、25年ですね、ごめんなさい。23年、24年のその様子を見ていると、先ほど鈴木先生の方から説明があったように、ほぼ 0.03% ということですかね、ということで出ていると。それは地域や地域性や何かについては、少なくとも今分かっているところまでは同じ同程度に出ていると。そしてそれが、想定の範囲という言うとまた叱られちゃうので使えませんが、現時点で理解できる範囲としては、そのいくつかの要因、つまり年齢層の問題やさまざまな問題から考えて、それを先ほど言ったようにスクリーニング効果といって全部一周してしまうのではなくて、しかし今現時点で分かっている範囲では、そういう状況から考えると放射線の影響は現時点で現れているとは考えにくいというふうな意見について、私は変更する必要はないと思っています。鈴木先生、何か追加があればどうぞ。その通りで、皆さんがこの数をどう思うかってこと、我々も、この数をただ単純にただ増えて、やはり多いっていうことは何が原因なのかっていうのを常に考えるわけですけど、その中でやはりこの検査のシステムで、広く対象者を広く、通常は症状はあって受診する人ですけど、広く 80% 以上の人を全対象者の中から検診してますので、こういう
形で見つかってるっていうことで、それ以外のところに他の原因があるのかっていうことを常に見てるわけですけど、先ほど高村先生がおっしゃったような要因が全て、放射線の影響による、一番放射線の事象で起こったのではないかということを考えるのには、今の時点ではそういうものを見て取れるものは見つかってないということで、こういうふうに表現しているわけです。今後も予断を許さず、このままずっと見ていくということだと思います。朝日新聞の本田ですけれども、今日清水修二先生が問題提起された2点100ミリシーベルト以下の問題の実行線量の推計結果の評価ですね、この点とそれから先ほどの関連、非常にこの委員会のミッションに関わる、使命に関わる重大な問題提起だったと思うんですけれど、それで念のための確認の質問をしたいんですが、その前に木野記者が質問された甲状腺が男性に勝手だということで、一般的には女性に多いと言われた、その点について答えようとされてたんでですね、もしコメントがあればよろしくお願いします。はい、答えろということなので、木野さんの心配、ごもっともです。で、我々も最初見たときに精査がないんじゃないかというのは、数とともに変わってきます。そのたんびに変わるので、今まだ早計にそこは言えないことと、あと、先ほどから何度も言いますけど、小児の甲状腺がんのデータも有症状で、有症状というのは同じ年でも相当大きくなったり転移がひどくなった人しか今まで発見されてませんので、手術適応であるサイズでありますけど、比較的おとなしいものがこれだけ根こそぎ見つかると、そうするとそういう精査というのは違うのかどうかというのを今後検討しなければいけないことなので、これをもってどうだということを言えるところまでまだありません。ただもう少し全部の合図全体、一回り終わったところでの精査が出たところで、しっかり考えなければいけないところだと思っています。ごもっともですけど、今ここで早急に結論や見解を出す時期ではないということです。ありがとうございます。だからちょっともう本当に基本的な質問で申し訳ないんですけど、そのこの検討委員会のミッションの確認なんですけども、それはこの甲状腺がんが本当に放射線の影響があるかどうか、あるとすれば有効な治療に結びつけるためにきちんと解明してしていくかという、それが大きな使命であるということでよろしいですよね。で、なぜこんな質問をするかといいますと、今まで の記者会見の質疑等の中でですね、院の先生方からですね、因果関係なんか絶対わからないんだというふうなね、見解も、それもいろんな別にここだけじゃなくて、当然そんな先生もよく言ってらっしゃるように、リトマス試験紙でこの甲状腺がんは絶対放射線が影響だってわからないわけですから、それだったら僕はもっと公衆衛生対策として政策的にいろんな対策を早め早めに考えた方がいいと思ってますので、この委員会のミッションというのは、そのいろんな仮説がいろんな院の先生方が持ってるとしても、基本的に因果関係もやはり解明するということは目的の一つということでよろしいわけですよね。そこは調査をしている目的は因果関係の解明が多分第一ミッションではないんだろうと思います。というのは、やはり甲状腺の障害が起きるかもしれないという不安を抱き、そしてそれがやはり自分の命や自分の健康に大きな影響を与えるかもしれない、自分たちの子どもたちに影響があるかもしれないと思う人たちに対して何らかの解決策を提供するというのが調査自体の目的だと思います。で、その調査から得られるさまざまなその知見をどういうふうに施策に生かしていくのか、あるいはそれをどういうふうに活用し健康管理を進めていくのかっていうのは、これは県の仕事だと僕は思います。したがって我々の委員会の仕事は、そういう目的で行われている調査で得られた知見からどんなことが想定され、それに対してどんな役割を県なり我々医療界を含めてどんな役割を果たしていくのかというのを、みんなが知恵を出す場だと、それが我々の使命だというふうに私は理解をしています。ただそういう因果、本当に放射線の影響があるのかどうかっていう、そのいわゆる因果関係ですね、これもミッションの一つだというふうに認識してらっしゃるということでいいんですか。それなゼロですか、そこのところ。因果関係を、だから何度も言うように、因果関係を明らかにすることが第一ミッションではないと申し上げているだけで、因果関係があるかどうかに全く興味がありませんなんてことはありません。的な興味の問題じゃなくて、影響があるかどうかということを調べるのもこの委員会の目的であるという認識よろしいですよね。いや、つまり僕今これ先生がこの政経東北に書いてあることを読んでんですよ。先生がおっしゃってることですよ。これもし違うなら違うと認識しますか。ですから私はそれが第一ミッションではないと申し上げていますが、
因果関係があるかどうかについて、あの一定の範囲で我々は判断することになると思います。あの、この4月1日からテレビ朝日の岩地ですが、この4月1日から、県内の医療機関でも、検査が受診できるようになるということなんですが、この、協定を締結したというふうに、あの2の7のところ下のところになっているんですが、通常僕こういう医療検査とかがん検診とかそういうのって委託というふうに聞いているんですが、なぜこれは協定の締結なのかということと、その協定の締結の中身の中に診断をしないでデータだけを、福島医大に送るというふうな協定があって、そこにサインをしないと、協定をしないと結ばないというようなことも聞いているんですが、その辺の事実関係と、なぜ協定なのかという部分を教えていただけますか。すいません、ですね、説明をできますか。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。これは全て、このシステムができて、同じ診断をしたいわけですけど、それは、全てでできるわけで、県外の施設も一次検査の施設80数施設今出ましたけど、それも同じです。どんなに専門のところでも、同じ診断基準で画像を送っていただいて、複数の専門医が見て、そして最終診断を出すという形で、そういうシステムになってますので、その場でやってその場で答えるということはしないということになってます。で、一次検査ですので、通常 の, 二次検査や診療と違って、次々同じやり方のエコーをやって、その画像を送ってもらったものをどの施設でやっても、今まで、この方がまた A という施設で受けても、次の回 B と施設で受けても同じ基準で診断ができるように、こういうシステムになっています。すいません、そうすると、例えばその確か協定の中身の中に、甲状腺を見てもらって説明をしていただくと、その医療機関の中でそういうこともやってはいけないというふうになっているような気がするんですが。いや、ただ後で、だから何でもない人、本当に所見のない人はそれでおおむね心配ないよって答えることはお勧めしてるんですけど、何か所見があった場合、また後で、診断が変わった方が余計不信感を招きますので、そういう意味で、もう一度よく調べて通知をしますとお答えをしているので、診断をするなってことではないんですが、ただその場で、早計に答えられないというのは我々が出張検診に行っても同じです。ただ全くお母さんたちが心配しているところで、この人は絶対所見ないだろうという人の場合は概ね心配ないという場合がありますが、すると全員の方にその場で言えるわけじゃありませんので、そうすると騒音は生じますので、基本的にはそういうものすごい心配されている方でない限りは、できるだけもう一度見ますからということで信頼を得るという方に視点を置いております。というすると、協定を結ばないというか、そこに同意をしない場合は、協定というのは、これは守秘義務を守るためです。個人の情報で、お子様の情報でもありますし、そういうことも含めて、守秘義務を守るということが一番の問題になっております。要するにそこで、診断をしないという条件にチェックポイントがあったんですけども、チェックをしないと、委託を受けられないという理解でよろしいでしょうか。基本的にそこだけは今取り上げているんですけど、全てのこのシステムを理解して、遵守していただくところにやっていただくということが当然じゃないでしょうか。他の皆さん方の契約でもそうだと思いますけど、一応契約事項というのはあると思うので、そこに関してはそのように今まで全国の専門施設も同じようにしてさせていただいております。フリージャーナリストの相原です。よろしくお願いします。これ医大の方にということになってしまう、結果的になっちゃうんですけど、甲状腺の検査評価部会開催報告の 6-4 上から3行目、今回は福島の子どもたちの放射線の影響への不安を解消するために長きにわたって見守るということであり、これは生存率を向上させるとかそういうことではないっていう報告がありますが、なんというかこの不安を解消するっていうことのそのベンチマーク
目標っていうのはどういうところに設定されているのか、これなかなか難しいと思うんですね。それとその生存率を向上させるとかそういうことではないと言ってるんですけども、その辺の関わり一つです。で、ベンチマーク、まあ、目標値ですね、それをどこに置かれて、またこの調査のどこでどの数字を、不安解消率というふうにされているのか、もう一つ、今回資料9でアンスケアの、ちょっと今原文持ってないんですみません、報告書の主なポイントの上から2つ目の黒ポツですが、あ、上もそうですけども、避難により被爆線量を10分の1に低減することができたとありますが、これは集団線量を述べているもので、しょうか。つまりあのチェルノブイリと比べて福島、あ、今回の事故はですね、まあ、あの結構人口密集地というか都市部も含まれておりますので、その、これはもうアンスケアの判断だということでしたらそうなんですけども、例えばこの、あの検討会の中でそういった集団占領を、比較するような必要、つまり何人ですね、人あたりの被爆総量を、検討するっていう、そういうふうなあのお考えというか、議論というのはあったんでしょうか。それ東京とかそういう首都圏とか全部を含めて、そう被爆した方の総量を見て多いとか少ないと。あの高台についてはこれアンスケアの言ったことなので、その申し訳ないですが、10分の1っていうのは何を根拠にしているのかって私に聞かれても分かりませんし、じゃあ東京の都民のその被爆について我々が評価する対象かというと、きっとそうではないと思いますし、私は少なくともそうは認識していません。で、最初のこのこれはなんか表現が非常に問題があることなのかもしれません。あの鈴木先生の発言かもしれませんが、そうでないにしても、なんかこう補足をしてもらわないと分かりにくいと思います。はい、一般的にですね、がん検診の意味があるのかないのかっていう、これはだからあの大人の場合です。で、前回の部会では大人の過剰診療ということで、韓国とかそういう米国の甲状腺がんが増えているということで、生存率に寄与しない、がんを多数見つけてるって話から来てることで、先ほども申しましたように、もうすでにそれはあの日本の甲状腺の領域ではそういうことをしないように基準を作ってるわけですけど、今回この目的は生存率を寄与するための検診ではない。でましてやがんが発症するかしないかを見ていく不安を解消するための検診ですので、このそういう生存率を寄与に寄与するかどうかになると、甲状腺の場合は非常にゆっくりしますので、今までですらあの放っておいて急に見つかった大きい小児の甲状腺がんでも驚くほど進んでても長期生命予後はいと QOL は落ちますけど、そういうことがあるって、生存率から比べられないところがあるということはあります。でそういうためにじゃあ放っておいてもいいのかということじゃなくて、今福島では検診が必要だろう、不安を解消するため甲状腺はどうなっているのかという意味で必要だろうということで、生存率の寄与ではないということは、そこはあの不利に、その前の話であったがん検診の意義と、通常の大人であるがん検診に超音波検診を使うことは過剰診療になって意味がないよという話が出てた話の中で申し上げたものであります。全然そういうことを我々想定しているわけではありません。おっしゃってることはよくわかりますが、例えば広島長崎でもあのいろんな健康調査が行われて、結果として生存率というんですか、がんの罹患、あの早期発見につながったというケース、我々も考えてます。副次的に早期発見につながって QOL やもしかすると生存率も良くなるかもしれませんけど、それを目的にしなくてもいいくらい甲状腺の場合は生存率が非常にいいので、それを目的にしているわけじゃないということです。ただ QOL というのは重要ですので、今見つかったものもあのきちっとあの見つかったものはちゃんと見守っていく、あの治療するものはやっていくということがコンセプトです。ですからあの同じ意見だと、共同通信の篠原と申します。よろしくお願いします。3点ほど伺いたいんですけども、まず、甲状腺の2の4、ある2の4ですね、
いつも伺ってるんですけども、まあ、やっぱあの県民 の, あのどうこの方々たちがどうなったかって非常にあの注目が強いので、あのまあプライバシーの関係もありますあると思うんですけど、確定の50人手術受けて、例えば予後がいいって言ってますが亡くなった方いないかどうかとか、予後いいそれでいいのかどうか、まず1点目 伺いたいと思います。それは、鈴木先生どうぞ。あくまでもあの島原さんにもいつも申し上げてますけど、これは個人の情報なので、ここで話せることと、あと我々がちゃんと報告しなければいけないこともありますが、全員あのもちろん生存してますし、術後経過も良好ですし、通常の学生生活や社会生活に復帰しておられます。その通りですので心配はいらないと思います。ただ心のケアとか、先ほど話に出たようにいろんな目に見えないところがないかどうかというのは長きにわたってサポートしていくということはございます。ありがとうございます。2点目なんですけども、まあ、あの県民健康管理庁さん、あの全県民を見守ると言ってますけど、今の話とか、あの要は二次検査で確定疑い以降は通常検診一般診療で、まあ、広島長崎で言われているあの調査すれども検査せ、あ、調査すれども治療せずとか、あの広島長崎言われてることがあるんですけども、その一般診療に移ってからというフォローないし、何らか の, その検討委員会として、まあ、要今回の委員会の議論でも、要はがんの報告は受けてもその後の話って議論全く出てなくて、調査はするけどその後見守るって言ってるのとどう合うのかなと思ってるところありまして、その辺星先生の座長どう思いますでしょうか。はい、あの私の考えは、一般診、まあ、先ほどあのどなたかがその一般診療もその、自己負担をしてもらっていいのかみたいな議論も含めてですね、やっぱりこれだけ数が増えてきていて、それから長期にわたってこの子たち、あるいはこの子どもたちの親御さんたちは、あの甲状腺にメスを入れたということ、あるいはがんが見つかったということに、それ相応の負担を感じて、これから生活していくことは容易に想定できます。で、この方たちの話を一般診療だからといって、一般の医療機関にそのまま投げておいて、今医大が一生懸命フォローしてくれてますし、心のケアなどもしてくれてますけど、本当にそれでいいのかという議論はやはりあるんだろうと思います。ただ今日はそういう議論があの現実にその交わされることはありませんでしたが、私は座長として個人的に思うことを含めて申し上げれば、やはりそういうことを含めてね、あのその検査すれども何とかせずみたいな話にならないように、あの丁寧に対応していく必要があると思っています。あのこの先も繰り返して検査をしていけば、さらに、さまざまな形で、その甲状腺の異常のある方々が見つかるかもしれませんし、当然そういうことになった時に、調査をするのが我々の目的で、あとは通常不診療だから知りませんとだけ言っておけるものではないと、少なくとも私はそう思っています。ありがとうございます。最後質問なんですけど、ちょっと部会とその本委員会の関係性を確認しておきたいんですけども、あの、まあ、うまくいけば次回にもあの1巡目がまとまって、検討委員会としても何らかのその見解を示したいとおっしゃいますけども、これあの部会先に検討委員会で1巡目 の, あの何らか の, その見解を示して、それを部会で検証すると、そういう理解でいいのかっていうのと、あと部会の資料で6-4ある6の4なんですけども、部会の資料です、すみません、部会の資料ないですか、いわゆる上から 1,2,3,4 ポツ目なんですけども、要はどのような数字になったら甲状腺がんの増加をどう判断するのか、先にメッセージをある程度出した方がいいっていう意見が部会で出てるようなんですけども、その意見をその検討委員会として、まあ、意見出てるだけであのこんな意見ありましたじゃなくて、どう受け止めているのか、その2点で終わりです。ちょっとあのこのまとめ方がいいのかどうか分かりませんが、あの部会とあの本会の会 あれでいうと、現時点ではあの日程の問題もあり、さまざまなあのこともあって、本会議にご報告をいただいてから、まあ、この結果を詳細に調査してちょうだいといいますか、検討してくださいということで部会にお願いをして、この今回のここの委員会に入っていない
甲状腺の専門家やあるいは統計疫学の専門家などに詳細に見ていただくということをお願いしていますので、多分、このこういうその 順序でしばらくやっぱりさせていただくことになると思います。でその上でこの数がうんぬんという話ですけど、私もちょっとピンとこないんですけど、これ検討委員会として今のところその部会で出た意見に対して先にメッセージ出すとかは考えてないってことですかね。その例えばがんがいくつになったらとか、どこ比較で どこの影響が出たら、そういったことまだ考えてないってことですかね。あのですね、これ多分ちょっと私もよく覚えてませんが、まあ行き当たりばったりじゃいけないっていうようなことを言われたんだと思います。ただしそのハーベスト工学化みたいなことがあって、そういうことがしっかりとみんなが理解できるようになって、でのんびりしていて後になってどうこうっていうのは問題なんじゃないのっていうような流れの中で話が出たんだろうと思います。ですからちょっと詳細もう一回振り返ってみなければいけませんが、なんかこのことだけを取り上げて本委員会としてそれに対してこうするああする、つまり時期を決めるとか数字いくつに決めるということには少なくとも今なってないと理解してください。今日先後調査をまあベースラインと見るかどうかということでいろいろご議論があったんですが、まあ、これまで の前提としては、そのこれまでまあこれだけ網羅的に子どもの甲状腺を調べたことが前例がないから、これをベースにまあ今後考えていきましょうということで、そういう意味では実質的にはベースラインっていう考え方だとずっと私は考えてきたんですが、その辺がなんかこう伺っているとなんかちょっと今日、よくこう動いていたりしてよくわからないんで、その辺もちょっと確認ですから、予断を持って検査しているということとベースラインにするかっていうことはまた別だとは思うんですが、でも、考え方としてはやはりチェルノブイリでも 4,5 年後ぐらいになるまではがんが増えてないから、早く事故3年以内ぐらいに検査をして、それをもとに、要するに、何もない状態での、子どもの、まあ、甲状腺がんの頻度などを見るものとしましょうということでこの先行調査ってやったっていう理解だったんで、その辺が動いてないかということが言ってます、ね、はい、それについては私は動いてないと思います、はい、というのはそういうとさっきの人にまた何か言われそうですけど、結局どういうことかというと、その予断を持ってベースライン、つまりこれは全く影響のないものだと言ってベースラインにするっていう話でのベースラインという言葉の使い方じゃなくて、まさに今おっしゃっていただいた通り、その今まで前例がない全くその何ですか、無症状のその年齢性別も一定のその上しっかり調査であるということをすることによって、まあ、今までの知見で知られているところのその影響がないということを前提にすれば、まあ、まさにその共通用語としてのベースラインということになると思うんですけれども、まあ、それがないということを前提としたベースラインではないにしても、おっしゃるように今までの知見からを考えれば全く生身で、そのやったものということについての次への調査にとってのベースラインという意味ではベースラインという言葉を使っていいと思うので、その意味でそのベースラインの用量用語の用法がですね、何かここに来て変わったというよりは、そういうその可能性を否定しないという意味でそういう要素をここにきちんと我々が表明したというふうに理解してもらえばいいと思います。あと、まあ、甲状腺検査、子どもの甲状腺検査ってまあもともとやる前からまあスクリーニング効果はあるだろうっていうことは分かっていて、過剰診断になるっていうこともそこそこ想定していたされた上でなお実施したということは、やはり被曝の影響がひょっとするとあるかもしれないという
前提で始められたというので、その被爆化の影響があるかどうかっていうことは非常にこうクリティカルというか、そこを検討しなければこの甲状腺検査ってやった意味がないと思うんですけれども、そういう中でやはりこれまでの例えば作業員などの、被曝なども見ていましても、外部被曝とやっぱり甲状腺の検査では相関関係はほとんど見られていないので、基本調査だけでは、推計できないと思うんですね。でそういう意味では、甲状腺の単なる、デフォールボディはもう6月からですから全然遅すぎて役に立たないので、甲状腺の、被曝線量っていうのを、まあ、何らかの形で推計しないときちんとした結論は出ないと思うんですけども、まあ、この検討委員会で、そこをまあどうやって進めていくのかということと、あとまあ環境省の委託事業で、初期被曝の推計はやっていますけれども、その中で、まあ自治体ごとのまあマスとしての集団としてのまあ推計は出てますけれども、今日もあの清水先生がご指摘になったように、まあ、集団では大体これぐらいだけど、一人一人がどうなのかっていうのは分かんなくて、ひょっとしたら高い人もいるかもしれないし低い人もいるかもしれないと。でそういうのを分かるにはやっぱり、個人の行動とかですね、そういうのを含めた上できちんと推計する必要があると思うんですけども、その意味ではその、初期被曝の、推計の中でこの、県立大が持っている基礎調査の、行動調査とすり合わせてみるとか、そういうことも重要だと思うんですけども、その辺の進捗状況とか今後の予定というのはいかがなんでしょうか。進捗状況はちょっと後で説明してもらいますが、今の話は全くその通りだと思います。というのはどれほどの甲状腺への要素の被曝があったのかということがやっぱり科学性 を評価するというか、科学的に証明する多分唯一の方法で、それを間接で分からないので、間接的に例えば行動調査とか、まあ、マスでやってみましょうみたいな話をするでしょうけど、実際にはこの見つかった50人の甲状腺にどのぐらいの被曝があったのかというのを科学で言えばですよ、多分見つけなきゃいけないんだと思います。ただそれが可能かどうかっていうのは多分今から遡ってしまうとかなり難しいことなのかもしれません。ただそれを難しいから全然それを全く無視して、そういう見つかった患者さんのケアをすればいいんだというだけで終わらせてしまうのはやっぱり間違いだと私は思います。何かコメント追加があれば。すみません、私事業があるのでもうすぐ出なきゃいけないので一言余計なことかもしれないすみませんけども、ちょっと申し上げておきたいのは、先ほどね委員会としてはどうなんだというふうに質問されましたけども、実はこの検討委員会というのはこうやって集まってやってるだけなんですよ。検討委員会として議論なんかしてないわけですよ。検討委員会で議論しようとするとね、なんか口裏合わせしたんじゃないかとか、なんか言われかねないという非常にこう防御的なですね姿勢、まあ、県がそういうふうになってるということかもしれませんけれども、やっぱり検討委員会として責任のある対応をしようとすればね、やっぱ検討委員会の中でのねちゃんと協議をせんといかんというふうに思います。そうしないとなんかぶつけ本番でここに座ってるわけですよ、全く何の事前のあれもなしにね。それでやり取りする中でも結局、個人的な意見を述べるというふうに自主的になってしまう、まあ、座長が気を使ってね全体の意向を代表してくれてるんですけども、やはり委員会としてきちっとやっぱり議論をした上で委員会としての見解をね述べることいずれなるわけですよね。そういう場を設けないと、こういうぶつけ本番のやり方だけでは私はもういかないというふうに思っています。こそこそやんなっていう話ですよ。うん。
あ、それはないです。だから データは、うん、データはあくまでも公開されたね、ここで明らかになってデータでやるしかないでしょ、うん、いや、それはまあ、終わった後で会見しろという話、まあちょっととにかくあのね、星さん少し考えた方がいいと思うんだ。あのですね、まさに実はね、そのことは前々から言われていて、あの100ミリのところも書き換えるべきだっていう議論があって、まあ、指摘も受けたしね、我々としてもそれはちゃんとそのある時期が来たら検討しようという話をしてますが、それだけやるだけでも多分相当の時間と相当の能力を必要として、じゃあそこはどういうふうに日本の本当に検討委員会として責任を持ったコメントに、これは我々が報告を受けている内容ですから、この報告を受けた内容をきちんとした報告書にして、例えば我々がの名前で我々の責任として出すとなれば、それは相応にというか、かなりその時間と労力とを必要とするし、こんな公開の、こんなって言っちゃいけないですね、公開の場で2ヶ月に1遍ぐらいの議論で成り立つとは私も思っていません。したがって一定の時期が来て、皆さんにもご理解を得られて、私たちがこの100ミリの問題どうなんだとか、この影響についてどういうふうに考えるのかというようなことを、我々が少なくともみんなが合意をして報告書として出せるかどうかということも含めてね、私は議論する場というのは必要だと思っています。それが公開でやるべきだとか、非公開がいいとかなんとかって話は、まあ、いろいろあるんでしょう、きっと。ですから覗きに来たりとか、盗聴したりとか、まあ、盗聴じゃないですね、覗きに来たりとか、あの戸口に立ったりしていただいても結構ですけど、いずれにしても私たちがそういうふうな責任を持って、あの委員会としての見解を出すということになれば、私はそれ、今清水先生が未熟も言ってくださったけれども、そういうことは必要なことだろうと思います。それは非公開であるとかなんとかっていうことはあのにこだわることではなくてね、そのぐらいしっかりとした議論をやっぱりするべきだし、そういう時期が迫ってるのかなというふうにも思います。ですから公開非公開ということには肯定せずにと申し上げました。どうぞ。健康審査、心、あと妊産婦の調査に関してご質問のある方、よろしいですか。桐生さんいる前でちょっと逆にあの申し訳なくなっちゃうんですが、3月の20日に議員会館であった集会でですね、あの別に桐生さんを叩くつもりとかそういうことはないんですけど、桐生さんが、健康審査についてですね、その避難指示区域以外の方々についてはもう必要ないということで、この検討委員会で話し合われて結論が出てますということを、挨拶の中で説明されたんですね。それまあその後あれは どこを指してるんですかっていうので問い合わせをしたので覚えてらっしゃると思うんですが、私の記憶する限りそういった議論はあのあえて言いますが秘密会の中では されてましたけど、どうするのかっていうのはされてた記憶はありますが、議事録にも何も残ってないんですが、これは間違いってことでいいんですよね。避難指示区域外の方は健康審査は上乗せ検診は必要ないということは、これは間違いということですね。であの春日先生と石坂先生ですか、あの全体像がわからないって、まあ、非常にその通りだと思うんですが、その辺につながると思うんですが、これはえっ、ー、と環境省の気流です。今、ですね、あの記憶は定かではないんですけれども、あのそういうご質問を受けて その場であの、お答えできなくて、であの県の方のですね、にも確認して、でちょっと物がどこにある、あの何回何回のいついつっていうところまでは今お答えできないんですけれども、確か記録の中でですね、そういう趣旨のことが残っていたというふうに思っております。20ミリシーベルトで切ろうかどうしようかということが秘密会の中では話し合われたけれども、結局その表の会議ではその20ミリシーベルトってところ数字を削って資料を出してきてますよね。確か第6回かなんかだったと思うんですが、
で避難指示区域外の人は健康審査は上乗せ検診は必要ないっていう結論は出てるんですか、この検討委員会の中で。いや検討委員会とおっしゃったので、すみません、じゃあ、今のご指摘のところはですね、いずれにしても今私の方でお答えできないので、該当するところをお示しして、それが確かに二重だったとか避難区域内外とかそういったところまで明確に文言が規定されてたかどうかとかですね、その辺はちょっと私も記憶が確かでないので、そこはいずれにしても入れるっていう A 案 B 案だけ提示されて、結局どちらも決めずに終わったというふうに私記憶してるんですが、第6回だったと思うんですが、該当してる人がいないっていうのは論理的におかしくないですか。その基準を定める、その時点で定める必要はないだろう、定めて、その基準に該当する基準に該当する方は今はいないだろうということで継続検討になっている。このままで状態は変化はないってことでいいんですね。この論議は多分一部分だと思うんですが、健康審査についてやっぱり全体像が分かりにくいので、これは次回その、春日先生と伊坂先生がご指摘されてましたけど、全体像を見が分かるようなものっていうのは何か資料出してくるんですかね、次回っていうか近々でも結構ですけど。春日先生がおっしゃっていた、素朴な疑問というか疑問について、じゃあ他の人たちはどんな検診を受けて、どの地域の人はどんな検診が受けられていて受けられていないのはどんなふうになっているのかという全体像と、受診率も含めてですね、どのぐらいカバーしているのかということが分からないと、じゃあ今後その検診の内容とか追加をするとか、今やめるってことがあるのかどうかわかりませんが、そういうことも理解できないので、という僕はそう発言を理解したので、他のことを含めて年齢層による、あるいは住んでいる地域によって今受けている検診やそのいろんなサービスの内容について整理をしてくださいねということは私は県にお願いしたので、私が一応座長としてお願いしてますから、分かりませんじゃなくてきっと出してくれると思います。それは私がお願いしたオーダーについてはですよ。LCM プレスの吉岡です。まず妊産婦調査について伺いたいのですが、平成26年度から調査をスリム化するということをおっしゃっておられましたが、これ具体的に何を削られるのか今の段階で決まってるんでしょうか。よろしいですか。はい、はい。現在までのところまだ検討中ではございますが、今のところ震災直後に、病院を変わったとか変わらなかったとかですね、
で、まあ、十分なケアが受けられたか受けられなかったかとかですね、まあ、あの平成25年度でですね、あの、全ての、方と、お話、できませんけれども、かなりの方々がもうすでに妊産婦の、妊婦健診をきちんと受けられているということが分かったものに関しましては、改めて聞く必要性はないんじゃないかということで削除するという方向に、考えております。分かりました。あの出生時の異常について地域別で出しておられましたが、その調査は続けられるということですか。はい、あの続ける予定でございます。ありがとうございます。で、あの基本審査について健康審査についても伺いたいのですが、23年度も24年度も、白血球数減少、好中球数減少、リンパ球数減少の割合に年齢区分や性による大きな偏りはなかったということを何度か、まとめとして出しておられますが、これあの比較的被爆線量が高かった避難区域や、まあ、行動記録から被爆線量が高かった方々が放射線感受性の高い、リンパ球、好中球、白血球などが減少しているということで、何らかの追加調査もしくは事故以前の、評価をされないのですかと聞いて、以前から聞いていたのですが、星座長が以前自治体で特にあの老人健診や特定健診で白血球の分割などを上乗せしている団体については、あの一箇所でも何箇所でも何らか比較が出せれば出すようにということをおっしゃっておられたのですが、これは出てこないんでしょうか。あの影響があって白血球が減ったという減ったかもしれないということをこの検査をもって他の自治体と比べて、あるいはその事前のものと比べて評価しろという意味ですか。いや、これあの、健康審査のまとめとして、第13回にも第10回にも白血球と好中球とリンパ球が全体的に減っていたということはもう出ているんですね。で、これはあの、避難区域や行動記録のでの全量の高い方々向け、対象者がその方々だけですので、その方々が全体的に減っているということは事故以前と比較してどうだったのか、もしくは被爆線量が比較的低い地域と比較してどうだったのかということは、あの評価として出されないですかということを聞いてたんですか。それを比較する同じような検査をしていることがあって、そのデータが使えるのならば比較ができると思いますけど、そこはどうなんでしょうか。ここの検査地域であのある自治体とかであれば特別に老人健診や特定健診に一自治体だけ白血球の分割を上乗せしたような同じ比較ができる検査をしている自治体がいくつかあるんですね。なので全てではなくてもいくつか比較をすればいいのではないかということを、あの星座長が以前おっしゃっておられたんですか。それはあの可能ならば比較をしてもいいのかもしれませんが、可能なんですかね。そこは どうなんでしょう。つまりデータをですよね、ですよね、私が可能かと申し上げたのはそのデータが使えるかどうかという話も含めてですね、やってるから我々がずかずかと入っ てそのデータをよこせってわけにはもう当然いかないわけで、まあその自治体にお話をしてその自治体がぜひやってほしいと言ってデータを提出するにしても、まあ、被験者の本人たちがあのうんというかどうかということは、さまざまなこういうこの手のもののデータの比較というのはあのデータ誰のものかというとやっぱり基本的には本人のものだということがありますので、軽々にねその県の責任でそれをデータを集めてどんどん比較するというようなことができるようなものではないというのが一つと、まあ、同じような条件で本当に比較できるのかという科学的な背景もきちんとあの精査しなければいけないので、単純に数値が出てきて平均値を比べて平均値がどうでしたというようなことだけであの議論ができるものではないと思います。ですからその2つのことがクリアできるかどうかというのはちょっと今答えられませんが、あの向こうが望まない望むかどうかということも含めてあの聞いてみるのは価値があるかもしれません。分かりました。あの避難区域の方々が全体的にリンパ球、好中球、白血球が減少しているということに関して性と年齢による偏りがなかったので問題はないと評価されておられるんですか。全体的に減っていることに関してです。それどう評価されておられるのか少し分かりかねまして、ちょっと今その資料とその中身がないんです。あ、すいません、前回のもので申し訳ないです。わかりました。前回聞いてくれ、ごめんなさい、はい、あの預かってきたのにすいません。あと、資料6について伺いたいのですが、
甲状腺の調査となる線量評価について疑問がありまして、この、評価部会のところで 90% 滞留値が、まあ、30ミリシーベルトとなっているのですが、まあ、問題となるのは 90% 滞留値以上だと思うのですが、これは例えば 90% 滞留値と最大値がどれくらい離れているのか、もしくは 95、97.5、99% 滞留値がどういう数字なのか、 50% 滞留値と平均値の比較はどうかという、これだけでは甲状腺の透過線量が問題はないというのは全くちょっと傾向がつかみかねるのですが、この 90% 滞留値以上の方々がどうなっているんですか。すいません、この時の資料も私ここが出した資料今手元にないのでちょっとわからないです。これ公開でやったはずですし議事録も出ているはずですね。議事録に出ているのですが、そこの記述はないんです。読みました、今も確認しました。いないよね、小池いないよね。すみません、環境省のものですけれども、今のご質問のこの指摘部分はおそらく法医研の栗原先生がご発表されたものだと、ご説明されたものだと思います。それでその事業は私ども環境省の事業でやったものでございます。それで今のご質問にダイレクトにお答えするっていうことはできなくて恐縮なんです。で報告書の中にも実際に 90% 以上の人がどのくらいの線量だということは報告書には書かれておりませんので、そこはお答えできないところです。ただ一般にですね、被爆線量っていうのは対数正規分布をするっていうことから考えるとということがありまして、それでアンスケアでもですね、平均値、まあ、平均値から2倍3倍ぐらいの光線量を浴びた方はいるだろうというようなコメントはございますので、そういったものが一つの参考になるかと思います。ただご指摘のご質問のじゃあ 99% アイルがいくつとかそういったことについてはちょっと持ち合わせてございません。ありがとうございます。ではすいません、その、栗原さんの、そうですね、常滑先生も明石先生も変えられたようなんですが、先ほど、星先生が言っておられた現段階で単半減規格子の直接の、内部被曝の測定値がないので推定するしかないということに関してですが、その栗原さんが発表されておられたシンポジウムで海外の研究者の方々が事故3週間以内に自国に帰ってきた方々のホールボディカウンターのデータがあると、3週間以内の行動記録をつけたデータがあるということを、おっしゃっておられて、栗原さんにも常滑先生にも、それをぜひ提供してほしいということだったのですが、まあ、例えばフランスは280人のデータがあって 35% の要素の汚染があった、これ全部提供すると言っておられるのですが、現段階で日本にはこの情報は来ておりません。なのである提供すると言っておられる住民の作業者以外の測定値がありながら議論が進んでいるような気がするのですが、それはすみません、もしお答えできれば、明石先生も常滑先生もお帰りになられましたが、木戸さんもしよかったらすみません。環境庁です。ご指摘のところのですね、やはり24年度か環境省の事業で行った去年の1月ですね、のことをご指摘されているんだと思いますけれども、私どももですね、全ての国でどういうものが行われて測られていてっていうことまでは把握できてなくて、全て集めているわけではないんですけれども、入手できるところについてはですね、報告書とかをいただいておりまして、今ご指摘のありましたフランスについては、IRSN という機関がございまして、そこが報告書をまとめていて、事故当時日本に滞在していたフランス人を中心にフランス人やジャーナリストを中心に測っておりホールボディカウンターで測っておりまして、時期的にはいろいろばらついていて、もう甲状腺の要素が
検出できないような時期にもございますけれども、そういったデータについては入手しております。わかりました、ありがとうございます。すみません、最後です。基本調査提出者のこの悪性ないし悪性疑いの方々の基本調査結果について伺いたいのですが、これ1ミリシーベルト未満の方が 61%、 2ミリシーベルト未満の方が 35% ということで、少し若干基本調査と比較して悪性ないし悪性疑いの方は実効占領水域が高いように感じるのですが、これは同等と見られてるんでしょうか。多分これまだ全部がないんだろうと思います。ご説明では同じようだということだったので、現状の出ているものをこのように整理をしたということだけで高いとか低いとかっていうコメントが出せないんじゃないかと私は理解しましたが、鈴木先生がご説明で そうおっしゃいましたよね。で、同等だと、はい、おっしゃっておられたので、鈴木先生、なんかそれに加えてご説明をすることは用意ありますか。いません、今まだ経過途中で数が少ないので、はい、では同等ではない、まだコメントできないということですね。わかりました。先ほどの相原記者 の質問に関してですね、資料9のアンスケアのレポートの2つ目、被爆線量を10分の1に低減することができた、これはこの意味するところは、要するにそのまま避難区域にとどまった場合に比べて、避難によって1人平均10分の1で済んだということで、これは別に集団被爆線量を意味してないと思います。そうですよね、大岩さん、アンスケアのレポート、聞いてなかった、そうですか、そのはずです、これ集団被爆線量ではないんですよね。で、相原さんの質問は僕大事だなと思っているのは、つまり集団被爆線量で比べれば、その人口密度の高い日本の方がはるかに大きいっていう説はたくさんありますので、やっぱりここで県で調べているいろんなそのデータをもとにですね、福島県民の集団被爆線量、本当は東日本全体やった方がいいんですけども、そういうものとそれからチェルノブイリでの集団被爆線量を比較して、例えば甲状腺の発生率とかそういうものを比較することは、今ある既存のデータでもできないことはないと思うんですけども、そういうことは考えられないんですか。そうピンとこないですけど、すいません、何かピンとくるか。いや、要するに集団被爆線量の比較っていうのはチェルノブイリ、僕もちょっと十分に理解しているわけではないかもしれませんけども、分かる範囲でお答えいたします。再三私申し上げているように、今行動調査で、被爆線量、あるいは、あくまでもその個人の被爆線量を評価しているというのは、それが要するに、私今日何回も言ってますけども、いわゆる甲状腺がんの発生数を縦軸とした時の横軸になり得るものであるということで、一人一人の線量を把握しているということだと思います。ですから、今ご指摘のように、集団線量をもし測るのであれば、それを集団変量を評価するのであれば、それをどういうふうに解析に活用するかというのを少し考えてやる必要があると思っています。少なくとも今個人線量はそういう明確な目的のもとで評価をしているわけですから、今後もし集団被爆線量を評価するとは、じゃあそれをどういうふうに解析して、どういうふうに最終的にこの県民健康管理庁、県民健康調査の枠の中で活用するかというのを議論した上でだというふうに思います。内部被爆線量もきちっとやらなきゃいけないというのは課題は多いと思いますので、ぜひよろしく。何度もすみません、フリーの件ですけれども、ちょっと鈴木先生にまたちょっと一つだけ一点確認お願いしたいんですが、今悪性の疑いの中で、手術をしないで経過観察にする人は何人という、そういう数字は出ますでしょうかね。これ前回の甲状腺の専門部会の中で、そういった質問があって数字をお示しいただいてたと思うんですが、はい、ありがとうございます。基本的には悪性ないし悪性疑いがあれば手術というのも一つの選択肢になるわけですけど、ここで、サイズが極めて小さい場合で年齢が高い人の場合は自分で判断して、経過観察を選ぶということもあります。で、実際、正確な数は言えませんけど 2、3名だと思います。2名でしょうか。あとはなぜそうかというと、
他の人も、直ちに手術をするんではなくて、手術の予定を決めていずれ、急がなくてもいい人が多いものですから、そうすると手術日が決定している人と考えている人をどこまで経過観察するかとなるので、その辺は明確に今お答えはできないかと思いますけど、実際に経過観察というのを宣言している人もいらっしゃいます。あの今設計が観察2名というお話ありましたけど、そうすると前回の時からそれは数は増えてないということですかね。確かに2名だと思うんですけど、多分僕が記憶しているところはそうですけど、あとはあとは一応、まあ、一応予定をしているけどただ少し先だということだと思います。ました。あ、すいません、TBS の天野と申しますけども、今回がんが確定した50人ですけども、この男女比っていうのは出せますか。ああ、それ資料出てたような気がしますけど、50人についてですか。これ書いてないんですね。悪性ないし悪性疑いは書いてあるんですけど、そうです、書いてありますよ。確定がんが確定した50人に関してのみの男女比っていうのを出せますか。いや、今すぐにはここでは答え、手術に関する、なぜ申し上げるかというと、今言ったように手術して確定した人と、この悪性疑いの人に関して今分けないで報告しているのは、手術を予定している人が多いからです。ですので、確定している人をの、その細かいデータを出すっていうのはここでは馴染まないと思っているので、今のところお出しとしません。でもう一つですが、まあ、普通に考えると同じような傾向なんだろうなっていうふうに考えるんだろうというふうに考えるんですか、ええ、で、あと最後に1点だけ、この委員会の最初 の本田さんの質問に戻るんですけども、この委員会のミッションとして、その第一に因果関係 その証明が第一ミッションでないというふうに、まあ、断言して座長おっしゃっておりましたけれども、これ委員会そのものはその、まあ、きちんと調査して、その県民の不安の解消に資するというのがまず第一だと思うんですけども、その原因が分かんないから不安に思っているわけであって、その原因が分かんないのに不安に思っているとでも原因の因果関係の調査しないことが第一ミッションだって言っているというのは論理的に矛盾してませんか。因果関係をその第一ミッションとしていないということを申し上げただけで、確かにおっしゃるように不安に思ってらっしゃる方に対してきちんとした答えを出すというのは我々のミッションだと思っています。ただその因果関係があることをその第一ミッションとしないという意味は、それだけをもって我々のミッションとしないという意味です。これはちょっと言葉の掛け違いかもしれませんけども、私はそのように考えているので、そのように申し上げました。それだけじゃないというのはどういう意味ですか。あ、それだけじゃないというのは結局私たちはあなたがおっしゃったように、その県民の健康をに心配を持たれる多くの県民の皆さんに対して、私たちがどんな取り組みをし、どんなふうにその情報提供し、あるいはどんなふうにすることがいいのかということについて、まあ、県や今やられている検査などをベースに考えていくのが私たちの仕事だというのが第一のミッションだというふうに理解していますので、その因果関係があるか知見を明確にすることを第一のミッションにしないという意味で、そのように申し上げました。そのスタンスでその不安が解消されると思いますか。まあ、それは言葉尻の問題かもしれませんが、私はその、そういうものを避けて通りたいというふうなことを申し上げているつもりはありませんので、必要な対応はするべきだというふうに思います。それではこれをもちまして第15回検討委員会後の